3月1日月曜日の全国の天気をお伝えします。前日と比べると雲が広がりやすくなりそうです。特に東海以西の太平洋側、こちらは雲が優勢でにわか雨の可能性があります。外出の際に雨が降っていなくても折りたたみ傘をお持ちください。その他ゆっくりと雲の広がるような地域もありますが、大きな天気の崩れの心配はありません。一方で北海道は寒冷前線が通過する影響で、東北では朝から雪が降ります。その他の地域でもだんだんと雪が降り出しそうです。朝の冷え込みは前日と比べると緩みます。昼間の気温も4月並みとなるところが多くなりそうです。花粉の飛散などお気をつけください。そしてそろそろ紫外線が強くなってきそうです。予想を確認していきましょう。するとですね、札幌や高知では弱いという予報になっていますが、仙台や東京、新潟、金沢など広い範囲でやや強いという予想が出ています。長時間外で過ごす場合にはそろそろ日焼け止めクリームなども使うと良さそうです。以上、3月1日のお天気と紫外線についてお伝えいたしました。